笹井に対して古野ポイントガード同士、ハインズここを中に入ってきました。さあ10対5、笹井ここは自分でいく。昨日は無得点だった笠井が今日初得点です。中に入ってここはシャキエル・ハインズ、その金本のディフェンスをかいくぐって笠井、さあパスだ、ハインズここはフローター、あーこの辺りはアグレッシブ、外からハインズ来ました、長距離砲炸裂、14対14、先に栗原が収めます。栗原が縦に行く、来ました、ハインズにボールが入ってキャッチャーのショットの形になりました。林、ここはムボジ、ここはまずインサイドで得点を取りました。安田ヘッドコーチが固い守備、ソリッドな守備というのを提唱していますが、ここはそれでも中にムボジ、外からさあ中に入ってシャキル・ハインズ、ファウルをもらいました。エンドワン、スパイクスのファールでしょうか。林、笠井、外から林来ました、ようやく来ました。さあマーテルがつきますが、ああファールをもらいました。さあここはもうシャキール・ハインズがそういう思い、気迫を見せます。ファールをもらいながらのプレーです。ここは笠井、富田が対応して、シャキール・ハインズ、高さのミスマッチがありました。フィックリリース、林スリーポイント決まりました。フェルプスはテクニカルだったでしょうか。さあここはスリーは来ない、ムボジだ、ムボジに詰めるチャンス、シャキール・ハインズ決めていった、